までならいいけど、ちゃんと見てくれるからね、パラするの。メガトメ D までならいいけど、パラすぎたら。入ります。よっしゃー。よっしゃー。はい、すみません。失礼します。どうぞ。ある時期を越したら、勝手にやれるようになってくるようになって。それを毎回頼む。で、子供が飴サービスして、毎回途中で飴くださいって言ってた。はい、どうぞ。はい。